皆さん、スマホで撮影した写真をプリントしたことはありますか？最近はスマホで撮った写真をシールプリントできるプリンターが人気です。こちら、インクを一切必要とせず、高画質、最大11センチ幅のシール、手軽に印刷できるサーマルプリンターです。こちら、トリセツ、多くの言語に対応。日本語ここ、USB、Type-C。こちらが付属しております。シート。入ってました。そして本体でございます。ツルツルしてます。プリンター出力モノクロ印刷解像度 300dpi シートサイズ53、80、110、最大印字幅は11センチ、525g、 横14センチ、高さ 4.5、 奥行き10センチ。本体はインクは必要ありません。この本体とスマホ、そしてシートは Amazon に販売しております。対応用紙を用意することで様々な印字幅に対応できます。感熱紙1巻で 300dpi 印刷が可能。黒い跡が残らず、光から保護された室温では約2年以上保存ができます。活用用途、使用用途、スマホで撮影した写真をはじめ、イラストや図形などサラリーマンはもちろん、学生や先生にもおすすめです。本体フル充電後約5時間連続使用することができます。では早速試していきたいと思います。このプリンターなんですけども、本体のみでは使えません。必ずスマホと専用アプリを入れる必要がございます。接続は Bluetooth、Word、TXT、PDF などのファイルの印刷も可能。アプリケーションには数百種類のモードとテンプレートが用意されております。本体電源ボタンはこちら、長押します。赤く光りました。で、中を開けます。はい、入っておりました。こちら付属品です。こう入れます。そしてセット。あと今度 Bluetooth をオンにします。 M04S というものがありますね。はい、というわけでポメモが来ましたので、こちらを選んでいきます。はい、いいよ。印刷をしてきます。来ました。アーティスティックな感じに。これシールなんですけども、普通の紙の部分とシールの部分がちょっと境目があるので、ここからシールをこう剥がしやすいです。続きまして、こうやって回転したりとか、でテンプレートとかですね、これすごいんです。ペンギンとか猫とかね、はいはい。こちらがですね、印刷したものなんですけども、おお、めっちゃ綺麗。デザインがおしゃれですね。こう入れたりとかね、字が悪かったらまあこんな感じ。時刻表、名刺もいける。あー、操作に分からなかったらこの操作ガイドを見る。あと日本語、ちゃんと日本語、かなり綺麗ですね。かなり綺麗です。上から何か書けるのか試してみたいと思います。ホワイトボード用のマーカー、あ、全然いけますね。黒インキのペン、あ、弾きます。ボールペン、あ、ボールペンもつかないのでマークをつけたりとかすることができます。消え、あ、消える。こういう使い方もできますね。いかがだったでしょうか。実際に使ってみてまず感じたのは、コンパクトで持ち運びやすいながらも大きいサイズに対応している点。手のひらサイズでバッグに入れて持ち運ぶこともできます。動作は不具合もなく良好です。乾熱紙なのでインクは不要。専用シールがあればすぐ使えます。こちら興味が出ましたらぜひ概要欄へゴー。